次おいしそう。お子様ランチ作ったがやってすごくない？もうこれさ、リオナの好きなもんがめっちゃ入っちゃう。やばい。本当になんか好きな食べ物何って聞かれたら牛タン、エビフライ、ハンバーグ、唐揚げ、オムライスって答えるのね、私。で、お子様ランチやんってよく言われるがよね。こういうご飯大好き。こういうご飯ほんまに好き。もうお子様ランチが一番美味しいと思う。だからどのお店にも大人のお子様ランチを置いてほしいとリオナさんは常々に思っております。よろしくお願いします。